7月3日水曜日、時計の針が午後5時を回りました。 79.2 レインボータウン FM、 ミサヨのふるさと自慢、アジ自慢の時間がやってまいりました。はい、お客様ご紹介いたします。久慈市山形総合支所産業建設課産業振興グループ総括主査の八千明さんにお越しいただきました。ようこそお越しいただきました。はい、おばんです。おばんです。八千です、はい、はい、こんにちは、よろしくお願いいたします。もうこのあまちゃんというと久慈市ですね。そうですね、そう思ってもらえるようになってましたね、はい、もうね、あの朝の顔になってますので、久慈市がもう朝の顔、あまちゃんが朝の顔、どちらですかね、あきちゃんが朝の顔。そうですね、あきちゃんの笑顔が素晴らしいですね。素晴らしいですよね、はい、はい、岩手県久慈市といいますと、どの辺のを指すんでしょうか。はい、本州のですね、あの北の方になります、はい、まあ、青森県の、はい、まあ、隣なんですけども、はい、岩手県久慈市ということで海沿いにございます。 海沿いですね、はい、海沿いと言いましても、あの岩手県はちょっと海が、あの海岸が荒々しいっていうか、このリアス式にすごくなってるかと思うんですが。そうですね、まあ、豪壮でこう断崖絶壁というか、リアス式海岸で、はい、でその男性的な景観が特徴なんですけども、男性的な、はい、景観ですね、はい、はい、はい、三陸海岸国立公園に指定されております。はい、そうですね。人口は何人ぐらいいらっしゃるんでしょうか。人口はですね、3万7千人ぐらいです。3万7千人ぐらい、はい、この久慈市というのは、市町村合併して久慈市になったということでしょうか。そうですね、平成18年の3月6日に、はい、旧山形村というところと合併して、はい、久慈市となってます。そうですか。で、久慈市はですね、ツツジが県の花ってなってるんですが。そうですね、久慈市の、はい、花鳥木の花はレンゲツツジです。レンゲツツジっていうんですか、はい、そうですね、朱色で鮮やかなツツジです。あとか、あの白樺 の中にこのツツジが咲いてたり。そうですね、インターネットでちょっとね、検索しましたら出てきた、はい、わ、綺麗と思って。まあ、自称、白樺の方は日本一と言ってます。白川日本一、はい、あ、いいですね。そして、まあ、その海岸端が荒々しくって、その景観っていうか、その、陸の方では白樺とツツジと、そしてそこで鳴くウグイスがありますね。そうですね、はい、市の鳥はウグイスということで指定しております。今このウグイスがと、すごく鳴いてる時期かと思うんですが。そうですね、今一番鳴いてる時期ですので、ぜひ来ていただきたいなと思っております。そうですね、ウグイスをね、はい、ウグイスの声を聞きに。そうですね、でもいいかもしれませんですね、はい、はい、そして久慈市というと琥珀が有名かと思うんですが。はい、これはですね、国内最大の産出量を誇っております、琥珀ですね、で日本で唯一、久慈琥珀博物館というのがございます。博物館まであるんです ね、はい、そうですね。この先ほどですね、八千さんの、名刺を頂戴しましたときにですね、ここに入ってる、はい、これが琥珀なんですね、はい、琥珀を挟み込んだ名刺ですね。すごいですよね。私思わず、これ何ですかって聞いてしまったんですが琥珀とは思わなかったんですね、はい、で書いたら書いてあるんですね。そうですね、ね、はい、書いたら書いてあるんだ、見たらですね見たら書いてあったんですけども、ね、はい、まあ、これをその名刺にまで入れる、その力の入れようっていうのは、はい、これはもう日本一という。そうですね、やっぱりオンリーワンということで、オンリーワンということで、まあ、はい、久慈市の唯一の地域資源ということですので、そのあまちゃん の、 ドラマの中でもこの琥珀、大きいのが出てくるんですが。そうですね、とても綺麗ですよね、はい、そしてですね、この名刺にですね、闘牛の様子があります。はい、はい、こちらもですね、東北唯一の闘牛大会が行われております。はい、闘牛と言いますと、私なんか沖縄の方とばかりこう勘違いをしているところがやっぱあるんですね。そうですね、はい、全国で 7県ですね、7県で行われております。7県で行われているんですね、はい、だからこの今朝9時の方から、はい、お越しいただいたということなんですが、そうですね、はい、その9時からこのスタジオまで大体どのくらいかかっていらっしゃってますか。まあ、約4時間ぐらいですね。4時間、はい、新幹線と、あとは電車を
乗り継いで4時間、はい、4時間でも朝出たらもうお昼過ぎにはここに着いていらっしゃるんですね。そうですね、はい、じゃあその4時間ぐらいで闘牛を見に行ける、いいですね、はい、ぜひ見に来ていただきたいと思います、ね、船乗ったりその飛行機乗らなくても、はい、富士の方に行くと、そうですね、あの闘牛が見られる、闘牛好きな方にはね、はい、ぜひねあの行っていただきたいと思うんですが、はい、そして、9時といいますと3と8のつく日に朝市が行われるというようにお聞きしてます。はい、はい、こちらの市内中心部にあの、うん、露店が立つんですけども、まあ、歩道の両側に朝市が立ちます、うん、はい、それらを、まあ、一尾と言って、一尾、はいはい、町の日とも言うんですが、はい、そうですか、あの賑やかですか、何店舗ぐらい出るんですかね。ですね、20店舗以上は出てますので、はい、大変賑やかに、はい、行われております。そうですか。そしてですね、ドラマの中でも出てきますウニが有名ですね、はい、ウニも豊富に取れますね、豊富に、はい、これ何ウニっていうんですかね。北紫ウニですね。北紫ウニ、はいはい、ぜひですね、見たいなって、はい、見たいなじゃない、食べたいなってですね、はい、ね、ですね、うん、まあ、ドラマの中にも出てくるウニ丼なんですけども、うん、まあ、ウニ弁当として三陸鉄道駅の久慈駅の中でですね、販売されております。これは限定、はい、こちらただで限定20食になりますので、限定20食、はい、早めにお買いに求めいただくか、あとは予約ですね、はい、ご予約をしてきまして、はい、それその他にですね、久慈はたくさんのおいしいものがあります。で、はい、今日もですね、お持ちいただいてるんですけども、まず先ほどお話ししました、はい、その、牛肉、はい、有名なんですよね、はい、旧山形村の特産品になるんですが、山形村短角牛と言います。岩手県なのに山形村短角牛という、山形村短角牛という、ね、はい、そうですね。そしてそのこの山形、こちらから作りました、こちらですかね、ハンバーグですね。ハンバーグですね、はい、なんかね、もうこの時間になるとね、とってもお腹が空くんですよ、はいはい、こちらの国産の餌 100% で育てているので、あ、なるほど、健康で安全安心な牛です。あ、なるほど、はい、そうですか。そしてですね、はい、しめ鯖ですね、はい、久慈といえば海ですので、海の幸、はい、しめ鯖も、はい、美味しいですよ。これ昆布が上に乗ってます。そうですね、はい、ちょっと昆布の味がして、あとは鯖の味がするという、なるほど、いい。そしてですね、私ね、すごくね、気になったものがありまして、はい、久慈豆ブジュルってあるんですが、はい、これはどういうものですか。これアマちゃんの中でも食べられている豆ぶ汁という郷土料理なんです、なんですけども、野菜がたっぷり入った醤油のおつゆの中に、くるみと黒砂糖を包んだ小麦の団子が入っているという不思議な郷土料理です。あ、なるほど、はい、そうですか。アマちゃんでもアメエンダがしょっぺんだがわがねえみたいな感じで使われてたのがこの豆ぶ汁です、ね、あ、そうですか、はい、そうですか。そしてですね、唯一の蔵さんがあるということで。そうですね、はい、株式会社福来という名酒になります、福来ると書いて福来です、福来、はい、あ、なるほど、これはもう久慈には唯一の、そうですね、唯一の一社だけの、はい、酒造会社ですので、これは日本酒ですね、はい、日本酒になります、はい、お水が美味しかったりお米が美味しかったりすると、はい、日本酒も美味しいですね、はい、そしてですね、ジェジェですね、はい、これが岩手県北三陸久慈の甘酒、甘酒ですね、はい、甘酒って言いましても甘ちゃんに似た、あれしてるんですかね、これは甘酒じゃないんです、中身は普通の日本酒、普通の日本酒です、はい、アマちゃんにちなんでつけた名称ですかね、はい、なんか可愛らしいですね、ラベルなんですけども、はい、イメージキャラクター北限のアマのイメージキャラクターアマリンです、アマリン、はい、そうですか、はい、そしてですね、この他にもたくさんいろんなものがあると思うんですが、はい、この問い合わせなんかもしても大丈夫なんでしょうかね。大丈夫ですよ、うん、はい、でどういうふうにどちらの方に、はい、それではですね、問い合わせの方は、はい、久慈市観光物産協会、はいはい、電話番号がですね、はい、0194-66-9200 です、はい、久慈市観光物産協会
さんでよろしいんですね。はい、はい、0194-66-9200、 0194-66-9200、 こちらの方にも直接お電話しても大丈夫ですか。はい、直接電話していただければ何でもお答えすると思いますので。そうですか。はい、はい、で、ぜひですね、問い合わせしていただければと思うんですが、さらにですね、この食材をですね使った、イベントが1ヶ月間、はい、こちらは、ね、はいはい、全国うまいものサロン波平さんですね、はい、東京都の神田にございます。はい、はい、そちらの方で7月の1日から31日まで9時、はい、まあ、月間9時月間ということで1ヶ月間行われます。はい、7月の1日からもう行われてます ね、 そうですね、はい、神田にございます、はい、日本全国うまいものサロン、波平さんですね。はい、はい、こちらの方に問い合わせしていただいて、この中ではこのお酒と、あとは短角牛、短角牛と豆ぶ汁、はい、あとはしめ鯖、しめ鯖、はい、はい、が出ております。そうですか、はい、ぜひですねお問い合わせいただきまして出かけていただきたいと思います。はい、物産この食材はそちらを使うんですが、はい、お土産等も置いてあるんでしょうか。そうですね、富士の特産品も、取り揃えておりますので、ぜひ波平さんでもお買い求めいただきたいと思います。はい、この放送ですね、日本全国の方が聞いていらっしゃいます。久慈市にですね一人でも多くの方がですねお越しいただくように PR お願いしてよろしいですか。はい、アマちゃんのロケ地となっております岩手県久慈市にぜひおいでいただきたいと思います。待ってるすけ、待ってるすけ、いいですね。はい、ぜひですね、久慈市の方にですねアマちゃんのロケ地の方に、出かけていただきたいと思います。はい、本当今日本日はありがとうございました。はい、ありがとうございました。